どうじゃ、まだ話すかい？もちろんです。こんなに面白い人と話したくない人はいません。あんたらもうまいこと言うの。じゃが、理屈ばかり並べておったらふと気づいたんじゃ。生前やり損ねたことがあったと。それはどんなことですか？さっき話した娘のことじゃが、最後に会った時に花茶を持ってきてな、それでわしに味の感想を教えるよう言ってきたんじゃ。お茶は飲んだんじゃが、うまかった、次はもっと持ってきてくれと言い損ねての。その人って肩につくくらいの髪で、私たちと歳はそう変わらない女性ですか？いえ、私たちよりは少し年上かもしれませんね。その通りじゃ。名前は確かビタじゃった。名前を忘れるなんてあってはならんというのに。幸い思い出せたがな、あの子に知られたらさぞ悲しむじゃろう。あいつが悲しむ？どうやらあんたらはあの子をよく知らんようじゃな。あの子はいつもニコニコしておるんじゃが、本当は誰よりも繊細じゃ。この間、辺境の花は育ちがいいとわしが言っただけで、次の日には花を摘みに行った。そういえば、あんたらあの子の知り合いかい？彼女は、もう、セントソルトスノーを立ち去っています。ビターがやりそうなことじゃ。その土地の人や物を愛しておる。じゃが、新たな出会いと、より広い世界を望んでおるんじゃ。そのためには、穏やかな元の生活を諦められる。それがあの子の望みなら、応援するぞ。何しろわしだって若い頃は同じ夢を見ておった。カイおじいさん、そのお話、機会があったら彼女に伝えておきますね。そりゃ助かる。ありがとうな。ゼーレ、ミイラさん、まずは今掴んだ情報を整理しましょう。ええ、うん。ゼーレ、もしかしてあのことを全部話す気なの？ううん、あのことは今のところセントソルトスノーの住民たちも含めて一般の人には話さない方がいいと思うんだ。ありのままの真相は彼らにとってあまりにも重すぎるから。わかったわ。じゃあ、あなたの言う通りにしましょう。まずは、皆さんが言ってた白い光と雨の音なんですけど、私から見る限り、それこそ高等の賢者があなたたちを神聖へと導く第一歩なんだと思います。目が覚めて間もないうちに、まだ思い出してないことと、もう忘れたことが記憶として戻ってくるんです。そして若い魂は徐々に体を手に入れ神聖を迎えます。逆に老いた魂は体を手に入れた途端に年を取り始め、最後は再び死へと帰るんです。つまり賢者様の導きは若い魂への贈り物で、そして老いた魂にとっては安らぎみたいなものかもしれません。分かってるわ。遅かれ早かれみんなはそれを経験するもの。賢者様はみんなの間にある差を補っただけに過ぎないんでしょうね。ただ今回以降はもう砂鉄の国のようなところは二度と現れないのよね。はい、
大丈夫？大丈夫です。続けて話しましょう。それからジーンさんと四季の律者さんが検証していることですけど、多分月明かりがなくても生きていられるなら聖者の世界に向かうことも可能だと思います。本当に？その通りだ、ミイラ。本当なんだ。シキちゃんは俺を連れてそのことを実証した。それで彼女はどこにいるの？それなんだけど、彼女は折れた塔の前で新しく来た住民と揉めてるんだ。新しく来た住民？ゼレ、それっておかしいわよね。シャの手から逃れられた今、セントソルトスノーの聖者たちはもう祈りで身近な人を原型とした鬼火を作れないはずよ。うん、確かにおかしいね。ジンさん、ここは一旦あなたとミイラさんに任せますね。私たちは何が起こったか見てきます。ああ、問題ない、任せてくれ。